にちは、アナザーです。今日は習字の時間2回目ということで、私アナザーが30年ぶりのですね、書道を行っております。もちろん全盲になってから書道は全くしておりませんで、30年ぶりのこの書道ですね。今日もですね、アメリカ大統領の名前を漢字で書こうということで、本日はリンカーン行ってみたいと思いますね。それでは今日はですね、こんなもんかな。では行きます。リンカーンのリンはやっぱ林ですよね。どうかな。ここが分鎮ということは、この辺こんな林、どうですか、林になってますか。ちょっと左に見えましたね、これね。はい、カーンはですね、やっぱり漢字だと難しいんで、カーンってことで鐘を書こうと思います。よほ、こんな感じですか。どうでしょうね、この間の前回よりはいいんじゃないですか、感覚的には。わかんないですけど、はい、では全盲の書道家アナザー祐介の2作目ということで、リンカーンいかがでしょうか。アナザー祐介でした。